はい、私イブニングの時間帯にちょっと見切れてしまいまして、アフタヌーンを担当してたんですけども、アフタヌーン終わりですね、イブニングの時間帯にちょっとですね宇野沢さんの後ろをちらっと通ってしまって、それもですねツイッターの方にお写真が届いていて大変申し訳ございませんでした。はい、私あれどうしても言いたいことがある。宇野沢さんに話しかけようって思ってた瞬間だったんですよ。で宇野沢さんの方見てたんですけど、あれなんか構えてると思って、あまずいまずい、もう解説の時間だと思ってでもあまだかな、あれって結構ねちょっと前から構えて待ってくださってるんですよ。だからあれまだいける、あれあれみたいな感じでちょっとねこうカメラを凝視しちゃったんですよね。宇野沢さんの方を非常に見ていて、でもあもう始まると思ってちょっと走ってタタタタと去っていったんですよ。はい、いや大丈夫かなと思ってたんですけども、しっかり写っていたということで皆さんから写真でね届いてました。で見たら私なんか見てるんですよカメラの方、もう本当に申し訳ないことをしたなと思って、非常に反省しました。いつも気をつけてるんですよ、いつも非常に気をつけてるんですけども、やっちゃったなと思って帰りすっごい反省でしたさあということでね、いろんなねコメントツイッターとか、あとは番組中もいただけるんですけどもぜひですねこれからもコメントとかでいろんなことを教えていただけると嬉しいですよろしくお願いします。はいはいはい、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。